人生書き色のエンジョイゲームタイム。はい、どうも、人生書き色です。俺たちと PS1 と40代プレイ。ということですね、今回プレイするソフトは、ドンパチになります。よろしくお願いいたします。それでは早速やっていきましょう。ゲーム、スタート。このゲームはですね、アイゲームから発売されました。アトラスか、それでね、されました。シューティングゲームなんですけどもね。まあ、いわゆる弾幕系、シューティングの走りといった作品ですね。やっぱり当時はすげえ やってましたよ、やっぱりね。いきなりボム使っちゃった。ゲームセンターでやっぱりね、あったらこのゲームはすごいやってましたね。まあ難易度は確か高いんですよ。でもね、それを払拭してあまりあるやっぱり爽快感があるっていうね。まあ、基本的にはこう、拡散ショットと、いわゆるこの押しっぱなしのレーザー、この二つの、が攻撃方法なんですけども、もう本当にね、前半から、まあまあきついんすわ、難易度。僕はあんま上手くないんで、プレイはたくさんしましたけどね。ガンガン使いますよ、ボムを。だからこの拡散とね、レーザーの使い、あれですよ。使い分けがね、結構、ポイントになってるんですけどもね。果たしてこの実況やってる間にうまく、実況で、すばでプレイできるかなっていうのが方が怖いです。はっきり言って。まあでもこのゲームは本当にね、未だにこう、ずっと、続編がね、なんだかんだ言いながら出続けてる作品なんで、やっぱそこは、すごいなと思うんですけども、やっぱりファンが多いんでしょうね。僕もまあ、なんだかんだでずっと続編買ってましたね。うまいかうまくないか別ですよ。もう全然クリアできないですし、もう、家庭用で、ガンガンにクレジット消費してのご利用ししかできないんで。だけどこれは本当にね、まあ、やっぱシューティングの一つのまた、そういう弾幕系という流れをね、作ったという意味で言えば、いや、ターニングポイントだった作品ですよね。ここまでの弾幕のゲームやっぱなかったんだね、これまでは。さすがに。まあ今はちょっと出てないですけど、結構だから、だんだん続編になってくるとね、この敵さんの体力というか、それも分かってくるんでね。ちょっとそう、死んじゃったやっぱり。ダメだー。まあ極力ね、こうやってレーザーを当てながら体力を削るっていうのが基本戦法なんですけども、僕はあんまりこのゲームをこう、なんですかね、うまく攻略しようっていうのでやったことはないですね。やっぱ基本的には、もう本当に、ゲームセンターで、爽快感を得るためにプレイしてたっていうのがほとんどなんで、だからだからすごいこの、いわゆるスコアアタックをね、する、こう、スコアを倍率を上げるようなギミックもあるんですけど、僕は全然その辺知らないです。とにかくこう、暇つぶしてないですけど、ゲームセンターに行ったらやっぱ一回はやっぱこの系のゲームはやってましたね。こういう弾幕系のシューティング。その中でもやっぱこれはやっぱやってる人多かったですね、周りでね。僕自身は、まあ、こうやってゲームセンターでやって、その当時、プレイステーション版も、一応買いましたね、確かね。やっぱシューティングはね、こう、一人身の人間にとってやっぱりすごい、こう没頭できる、ジャンルではあるんで、RPG とかもいいんですけどもね、僕は結構シューティングを、こう、好んで買ってます。特に縦集が多かったですね。横集はあんまり買わずに。そうでもないかな。まあ、今まで結構ね、いろいろ動画を作ってみましたけど、僕、考えたらまあ、どっちもやってますね。危ない危ない。もう、そんな、プライドないんで、そんな、ボムを使わずに死ぬなんてことできない。もう基本、やっぱこういう、シューティングの基本ですよ。左右にこう、うまくこうね、流れながらこう、かわしていくっていうのがやっぱ基本ですね。フィールド面とかは。
赤、ダメだ。強えな、これ。こいつ、すげえ強いんだけど。危ない、危ない。危ない、死ぬこと取ったもん。危ない、危ない。やばい、やばい。やばい。せめてもうちょっと行きたい。まあ、最悪もう死んだらコンティしますけどね。もう、いいところで、まで、そんな。やっぱりけど、本当にね、上手い人とかは、こう、ボムを使わずにどこまで行けるかっていうことをよくやってるの見て、すげえなと思いますし、場合によったら、死んじゃった、終わった。はーい。クレジット出しまーす。コンティニュー。じゃあ、こと変えましょうか。お、すげえ、フルパワーすげえ。フルパワーは、フルパワーの、この機体はね、結構左右どっちも触れて撃てるんで、すごい便利です。一番バランス取れるんじゃないですかね、この、こいつが。で、このボクとレーザー。マックスはすげえな、やっぱ。死んだし。全然知らねえから、もう。あぶねえ！そう、この、ボムがね、レーザーとあれ違うのがいいですよね。通常の、死んじゃったし。ゴリ押し。だいたいいつもこれですよ。だいたいこれです、僕は。多分このゲームは本当に当時すごいゲームセンターってほとんどありましたよね。この系。これか、もしくは続編のドドンパチですね。まあ、ドドンパチまたね、機会があれば動画にしますけども。この二つはやっぱり本当にゲーセン人気じゃないですけど、うん。特になんか置かれているゲームセンターが、まあ、うちの近くだけかもしれませんが、多かったイメージです。あ、だんだんもう、伝わってきましたね、弾幕が。もうダメだ。きついわ、これ。この星とかね、橋とかいろいろ、こう、特定アップのギミックあるんですけども、この辺説明できないです。もうそんな余裕がない。だって喋ってるのが精一杯ですもん、だって、さっきから。ほんと喋りたくないぐらいだ。黙ってほんとやりたい。で、そのぐらいのもうもうやっぱりね、年いってくると厳しいっすわ。この辺の。だから面の感じとかって覚えてないですもん、だって、もう。こんな感じだったかな、ぐらいの感じですよ、これほんとに。もう一回言わせりゃ。もうどんどん、どんどんやる。どんどん、どんどん使う。貧乏症なんで、どんどん使います。こうやって、まあ、要所でね、レーザーに変えて倒していくっていうのが、これ、このコツなんですけども。まあ、ほんと、上手い人はね、ゴムを使う、いかに使わずに倒、行くかっていうところにプライドを感じてるところがよくあってね、見てたらね。だから、なんかね、あと、なんていうんですか、当時だけかもわかんないですけど、コンティニューするのが邪道みたいなとこありましたよね。当時のゲーム、シューティングやってる人のなんかこう、暗黙の、なんていうんですかね。さあ次いきますね。僕のイメージだけかな？なんかそんな感じがしたんですよね、当時。うん。こいつはちょっと、ワイド攻撃が得意なので、まあ集中攻撃でちょっと、弱いというか、うん。その代わりあまり動かなくていいのが、特徴ですね。よしよし。さあ、このボスぐらいまで行きたいな、さすがに。ボス倒したい。ノーコンティニュー倒して、ノーコンティニューで。よしよし。おお、怖え。うわ、こいつなんか誘導する弾が。くそ、これで死んでくれ、死んでくれ、死んでくれ。死んでくんないの。危ない、危ないよ。無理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 。かわせない、かわせない、かわせない。おっぱー、無理か。
まあ、あとはもうボムゴリ押し、やったー、やりましたー。なんとか3枚くれてきた、よかったよかった。はーい、ということで今回はここまでになります。皆様お疲れ様でした、ありがとうございました。ドンパチいかがだったでしょうか。いやー、やっぱりね、当時思い出しましたね、やってた当時を。この本当に最初の作品のくせにもうめちゃくちゃなこの弾幕、相変わらずの難易度、もう初心者超お断りっていうね、ビギナーに関しては近寄ってくんなみたいな、この難易度がすごいですね。やっぱりすごい楽しかったです。またね、プレイステーション1のソフトに関しましても様々なタイトルをプレイしながら思い出を語ったり、率直な感想を述べたしますので、よろしければコメント等いただけますと嬉しいです。コメントがね、ちょっと苦手だなっていう方は、グッドボタン、高評価を押していただけますと、活動の励みになりますので、チャンネル登録なんかも合わせて、よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら、お疲れ様でした。ありがとうございました。このチャンネルでは、コメントや高評価、チャンネル登録など、首を長くしてお待ち申し上げております。